はい、でも今日はペイちゃんです。さあ、こういうことやっていきましょうということで、今回ですけども来ました、7つの滞在コラボ、めっちゃ楽しみにしてた。めっちゃ好きで7つの滞在、すごいテンション上がるんですけど、今回ね、はい、こちらのガチャでございます。一応今3万円分ね、金券用意したんですけども、確率の方がですね、こんな感じとなっております。セダンがですね、新しい未来っていう新車が追加されてて、まあこれ確率アップ 0.18% で、もう一種類色違いですね、こちらが 0.15%、 こっちがあれかな、エリザベスカラーになるのかな。で、銃の方が M4 ですね。これあれだね、メリオダスのあのおでこについてる模様だね。で、RN94 ね、これエリザベスバージョンっていう感じかな。で、衣装、今回ね、あの結構忠実に再現されてるんですよ。わかる人にはわかると思うんですけど、いや衣装がね欲しい。でエリザベスでしょ、ねね、なんか不自然なほど忠実でしょ今回ちょっとね、あのシンプルに衣装が欲しい俺は。で飛行服ね、これメリオダスの、いやこれも欲しいんですよ。これも欲しい、これは絶対欲しい。で、あとね仲間のホークという感じですね。いやー今回ね、7つの滞在ファンとしてはシンプルに衣装が欲しい、金衣装ね。でこれは誰だという話なんですよ。封印されお前封印されてたんか知らなかったわ。はい、まあ、ということでね、ちょっと、引いていきましょう。今回ね、ちょっと衣装の方がメリオダスとエリザベスだけということで、まあ、そこはちょっと残念なんですけど、まあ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 、ちょっとね、今回は、まあ、セダンとかあるんですけど、まあ、セダンももちろん欲しいんですけど、まあ、一番は衣装と、あとあの飛行服、あれ狙って引いていきましょう。いきます、最初の10連、来い。うわ、オレンジか。まあ、最初の10連、オレンジ確定なんですよね。飾りミニホーク、ありがとうございます。はい、ということでどんどん引いていきましょう。20連目いきます、来い。オレンジ、おー早くも封印解かれていくお前封印されてたんか、誰やマジで、マジで誰。いきます、30連目来い、頼む。おお、金金来ました。衣装来い、衣装来い、メリオダスかエリザベスお願いします。せーの、来い。おーい、メリオダスはマジで嬉しい。今回ね、衣装撃破ボイスつきますから、あの進化させればね、これも最終形態にしていきましょう。いきます、40年目お願いします、来い。いやー全紫はえぐいて。はい、ということで次、あーもうそこ確定のやつ出ちゃってんのか、金色のやつ。金が今んとこ1個です。お願いします。あとは欲しいのはエリザベスの衣装と、あとあのメリオダスのね、あの飛行服、黒と白の羽のやつ、あれが欲しいです。お願いします。カモン。渋いな。こんなにも欲しいと思っているのに。お願いします。頼むぞ。来い。いやーちょっと待って。出ない。欲しいと思えば思うほど出ない。お願いします。頼む。いやちょっとこんなに金出ない？こんなに金出ない。お願いします。頼むぞ。マジで来い。いやー。やばいかもしれない。やばいかもしれない。本当にお願いしますわ。本当に頼む。マジで。頼むぞ。マジで来い。金。お願い。いや。そ。頼む。お願い。いや待って。ちょっと。ちょっと待って、完全に物欲センサー働いてあと20連しかできないじゃん。そんなバカな、そんなバカな、まだちょっとエリザベスも出てない。ちょっと本当に本当にさ、3万円分用意して金1とかやめて。いやちょっと待って、これはもう追いかけんだわ、これは追いかけんです。はい、ということでお待たせしました、追加50連いきたいなと思います。お願いします。金、エリザベス、マジであとエリザベスとあと飛行服、あれが欲しい。確率は結構高いから出てくれると思うんですけど、おい、マジでエリザベス来て、本当にお願いします。頼むぞ。うわー、ホークか。仲間、いやホークはいいんだけど仲間はいらんのよ。頼む。渋い、渋すぎる。頼む。おしょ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 、マジ来い、マジエリザベス本当にお願いします。来い。おー、RN94、まあまあある意味エリザベスある意味エリザベスです。頼む、お願いします。いや、なん
なこの、おい来ました。はい、悪魔のささやきが来ました。これは悪魔のささやきに乗りましょう。まあこれでだいたい5万円分くらいだね。まあめったにね自分の好きなコラボって来ないから、いきます、来い、お願いします。マジであとエリザベスとあとあの飛行服だけなんですよ。頼む、金、おお来たんじゃない、これ、これなんかそんな予感がする。お願いします、来い、いやーメリオダスかぶりか、なるほどね。いやーなくなっちゃうなー、これこの感じの金の出具合だと。あ、でもスーパーレア3つ、この後熱い、この後熱いです。おいおい、来た来た来た、来ました金、お願いします。エリザベス、エリザベスの衣装、うわセダン、いやまあ全然全然嬉しい、全然嬉しい。これはちょっとね性能検証していこう。これは前回のねあの7つの滞在コラボのトゥルーラブだっけ、あれ強かったからね、ちょっと今回も期待ができる。交換ショップでさ行っちゃうか、これ1600枚溜まってる、全然使ってないじゃん。はい、行きます。はい、エリザベスゲット。本当に7つの滞在好きな人は今回マジで衣装欲しいと思う。でこの飛行機でしょ、 M4 どうする、 M4。 いやーこれねマークがさメリオダスのあのおでこに入ってるマークなんよ、これ行っちゃおう、これ今しか買えない。はい、ありがとうございます。もうほぼフルコンプっすね。エリザベスカラーのセランはまあまあまあとして、とりあえずもうほぼほぼフルコンプっすね。これでちょっと進化させちゃおう。今回あれだね、セダンの進化がないんだね、銃だけだわ。M4 のマズルらしい撃破ビクト、あーこういう感じっすね、こういう感じか。あんま目立たなそうだな。 RN これ違うのかな、ただ普通に色違うな、ただ普通に色違いだけかな。あ待って、こっちよくね、 RN の撃破ビクトよくね、これこっち行こっかな、エブン砲じゃなくて、ちょっと重地形的にどっちかって感じだから、ちょっと今回は RN 行きます。はい、M4 はね電動もあるし、ちょっと今回 RN 進化で、だって撃破ビクトかっこよくね、これ、ありがとうございます。 RN で、はい、であとはちょっと衣装もね進化させていきますか。今回ね撃破ボイスがあるらしいから、衣装にこれっすね、ランダムエモートの撃破ボイス、それがお前の罪だぜ。あーいいっすね、名言、名言出ました。はい、で魔人のメリオダス、これ全部あれか、衣装チケットだね、全部25枚かな、ってことは5個だから125枚か、いっちゃおう。あんまりねここ最近この衣装の金チケ使う場面もなくなってきたから、ありがとうございます。はい、この翼しまえんかな、しまえなかったら相当相当見づらいと思うけど、エリザベスもいっちゃおう。エリザベスもボイスあるんですよ、これごめんなさいあおり性能高いな、エリザベスいいんじゃない、これも全部あれか、25枚、全部25枚だね。ってことはこれも125枚で最終形態いきましょう。ありがとうございます。いや久しぶりだな、コラボでこんなになんかいろいろ使ってるの、まあ、そんだけ好きなんですよ7つの滞在は。いやーそしたらどうしよっかな、ちょっとせっかくだからいろいろ装備して一戦いきますか。見てこれよくね完全にこれ魔人バージョンのメリオダスだよねこれいいな。あ、ちなみに衣装の羽なんだけど、これね、しまえます。出したりしまったり。ほら、こんな感じでね。まあ、出すとかなり視界を奪われる感じ。まあ、なんで多分、普通はしまうだろうな。じゃあちょっとセダン乗ってみよっか。おい、来たー。こんな感じだね。いや、普通になんか、デザイン的にはかっこいいな。で、これ加速すると、あれでしょ？羽が、ビューンと。はい、出てきました。いや、よくないか、こっちは、性能に関しては、ちょっと、スピードとかに関しては、まあ、後でちょっと、なんか、射撃場で、ちょっとしっかり測ってみよう。ちょっと、メリオダスの撃破ボイスが聞きたい。ボットが。いきますよ。これは、お前の罪だぜ。おいー、かっけえ。あ、それが、お前の罪だぜ。
ちょっとあれだな、 RN でもキリしたいな。ちょっと RN 探しに行こう。いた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 。ちょっと激アエフェクトをね、ちょっと見てこう。 RN の今それがお前の罪だぜ。いいな、いいね。あ、待って、なんか今のボット、あのフレンドの名前だわ。いや、いいね。ちょっと完璧だ。もうこのマッチでやりたいこと終わったな。追いかけちゃおっかな。電動車もう止まったか。止まったっぽくね。あ、いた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 。行きます。ウィーン。あ、やばいね。おお、気持ちいいほどの一発、ありがとうございます。はい、まあ、ちょうどいいね。ちょっとあとじゃあ射撃場行って、あのセダンのスピードとか見てこ、しっかり。115ぐらい、 6？ これ通常時ね。通常時で117キロっすね。加速で126ぐらいかな。てかね、ハンドリングめっちゃいい、すげえ運転しやすい。これこれ普通に強いと思うよ、この車。120。いや、ちょっと待って、ちょっとごめん。あの、ボコボコしちゃったわ。いや、でも、ほんと見て、このハンドリング。このスピードで全然、ほら、めっちゃスムーズに曲がれんの。俺のこの移動カーソルで。普通にね、あの、これ多分強いと思う。あの、進化はないけど。126ぐらいかな。あ、126っすね。ほら、めっちゃスムーズに曲がれんの。いや、強いよ、このセダン。未来だっけ。強いっすね。はい、まあ、という感じで、ちょっとね、今回ナーツの滞在コラボをガチャ引いていろいろね試してみたんですけど、まあ撃破ボイスもあり、セダンも強いし、言うことないっすね。ありがとうございます、荒野行動さん。あの、ナーツの滞在とまたコラボしていただいて、うん、今度第3回があったらエスカノールの、金衣装とかね、欲しいです。はい、ということで、ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。最後までご視聴ありがとうございました。あの、7つの滞在ね、本当にめっちゃ好きで、単行本も全部持ってるし、アニメもね、もちろん見ましたけど、僕ね、エスカノールが一番好きで、もう最後の方なんかね、エスカノールマジかよってなったんですけども、皆さんは誰が一番好きですか？よかったらコメント欄で教えてください。